笑わないで。ほんとごめん。ほんと、ちょけさないで。ほんとごめん。いや、あんまそういうちょけるとかやめよう。スタッフさん、スタッフさん。スタッフさんに言われてるから。鼻の穴膨らみすぎだから。膨らみすぎだから。もう一回ちょっとやろう、もう一回ね。ねえ、申し訳ない。ふざけるのやめて。やめてよ、引っ張るのやめて。足引っ張らない。1、2、ダウン。メルティービー。よろしくお願いします。名前をもう言う必要ありません。名前は言った方がいい。名前言えないよ。そういうことなんですか。名前さ、名前なんて言える立場じゃないよ。初めて見る人だっているかもしんないじゃん。じゃあ、さくらです。じゃあ、さくらです。ダメだよ、そうやって怒ったら。モカです。ゆかです。なんで笑ってんの？ごめんなさい。笑ってる場合じゃないよ。さくらです。集中して。やめないで。切り替えて。でも、歯出てるし。え？歯出てるね。おもろ。おもろ。はい。はい。はい、はい、ということで今日はみんなに伝えなければならない報告があります。言いたくないけどね。言いたくないことって言わないといけない。とあるメンバーが本当に報告あるらしくて。誰だっけメンバーは。トントンパで誘う。せーの、トントンパ。ムカじゃん、それってさ、なんで人に下押し付けるの。違う、なんかゆかも言いたいことあるって言ってて。私言ってないよ、うん、言ってないよ。私にさっき言ってて、だから言ってないよね。言ってた言ってたよね。言ってた言ってた言ってた。じゃあ言う。いや、じゃあ3人で伝えるか。そんなもんなんか、まそういうのもいいし、まあ普通にみんなで。さくらも言いたいって言ってさ、ね、も言いたいって言ってた。そのために金髪にしたんでしょ。そう、関係悪い。一応じゃあ言っとく、うん、私たちメルティービーはなんとこの度ご就職ながら私事ですが就職です。恐縮です。恐縮です。恐縮ながら恐縮ですが、明日から30日まで毎日投稿します。すいません、いつもの茶番をね。え、でも久しぶりにやった気がする。めっちゃ楽しかった。打ち合わせ一個もないよね。打ち合わせ一個もない。いつもない。全部アドリブでやらせていただきましたが、はい、ご報告の通り明日から30日まで毎日投稿でございます。最高。2回目夏休み、イエーイ。ありがとうございます。夏休みの最後にね、はい、さらにメールを見て盛り上げていただけたらということで、はい、今回何やるんですか。なんと、まあ明日からなんですけど、その明日の動画がもう激アツ動画となっておりまして、はい、なんといろんな人を集めて、はい、メル TV 大運動会を開きます。マジずっとやりたかった運動会、ね、って言ってた。年間だったよね、うんうん、ちなみに今現在の私たちはまだ撮影をしていない状況なので、はい、そうですね、今週だね。でも、うん、もう少しもう楽しみ楽しみワクワクって感じ。ワクワク楽しみ。まあまあいろいろ呼んじゃいましたよね。いろいろ呼んじゃいました、はいはい、結構私たちが呼びたい人というか、そう、私たちがね、はい、この人を来てほしいっていう人をね、うん、はい、まあ、みんな大好きだと思います。はい、まあ、あの人とかね、はい、かわいいなって思ってるあの人とか、はい、面白いなっていうあの子だったりとか、そんな感じ。そんな感じであんま言えないけど、うん、でもちょっとなんかさ、この動画でさ予想とかもしてほしいよね。確かに誰が来るのかとか。分かるんじゃないの。分かると思う。ちょっと予想できない子も何人かいるね。1人2人いるかも、ね、うん、確かに珍しいかもな子もいるかも、うん、初みたいな子もいるかもしれないので、うんうん、そこをね楽しみにしていただけたらなと思います。はい、はい、声かけたけど来れなかった子もいる。そう、そうなの。予定が合わなくてね、来れなかった子がいるので、その子たちは個別で呼ぼう。確かに個別で対談しよう。でもらおう。そうしようって感じで。しかもさ、なんかコラボしてほしい人とかもさ言ってほしくない。うん、確かにね。確かに今後ね、ぜひぜひそういうの知りたいです。はい、あと何するんですか。毎日運動会の細かい運動会ウィークみたいな。そうそうそう、運動会ウィーク、うん、運動会ウィークみたいになってます。いろんな企画が上がります。はい、楽しみです。いろんな姿が見れちゃうからね。はい、ガチだよね。ガチだよ。まだやってないけど。まだやってないけど負けないから負けないよ。ちなみにチームはもう、あの、言っちゃっていいか、もうあのリーダーはここ。あ、そうそう、3人で、はい、なってて、各チームそのチームメイト知ってるんですけど。そう、だからメンバーは敵っていうことなんだよね。はい、敵だよ。敵だよ。敵で、マジ負けない。マジ負けないぞ。マジライバルだよ。マジライバルだから。ライバルだからね。普通にね、誰が勝つのかもちょっとお楽しみに。はい、はい、そしてですね、もう一つ、はい、もう一つご報告、ご報告っていうかお願いみたいな。お願いだね。そうだね、お願いみたいなのがありまして、はい、メル TV でファンネームを作ることになりました。
確かになかった。確かになかった、ね、ファンネーム、うん、ついに、はい、ねえねえねえ、ファンマークは確かに一緒に募集する、一緒に募集しようよ、ね、一緒にファンマークも募集しようよ、ね、そう ね今回は皆さんからの意見も聞きたいということで、メルン TV の公式のインスタグラムの方で募集をしますので、はい、ファンネームとファンマークをたくさん送っていただいて、うん、決定したよう動画はまた後日っていう感じで、ね、別の動画で報告しますので、楽しみ、ね、楽しみ、ね、でもさ、言ってくれたやつがさ、それになるかもしれないから、そうそうそう、ぜひたくさんいっぱい送ってください、ね、送ってください、お願いします、楽しみ、ね、あとはこの動画のコメント欄もあり、確かにコメント欄もあり、コメント欄にもあり、コメント欄にたくさん書いてくれると嬉しいです、たくさん書いてさ、うちらのグループあんじゃん、 LINE グループ、うん、そこでいっぱいいいのとかスクショしてさ、確かにしよう、おもろいのとかめっちゃおもろいのとかあるかもしれないからでも私たちほんと NG ほぼないんで、うん、おもろいのから激かわいいのまで何でも募集中ということで、ね、はい、うちらの気分によってはさ、とんでもないやつに決まるかもしれないからあるよ、その日のテンションによって変わります、まあ、あの1時とかに話し合いするのだけはやめよう、やめようやめよう、やめよう、お昼にしよう、お昼にしよう、夜、うん、はやめよう、ということでこちらもよろしくお願いします。今日の動画はここまでです。次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。どっちの感じ？暗い感じ？真面目な感じ？